すみません、時間になりましたのでアーティストトークを始めたいと思います。今日はイマジン福島展、ご来場いただきましてどうもありがとうございます。震災の翌年からですね、2年に1回開いてるんですけども、今回で、ようやく4回目ということで、今まではちょっとやってなかったんですけども、今回は出展作家の方々に、来ていただいて、アーティストトークということで作品のこととか、あと会期の事前からですね、往復ショッパーのネット上でやっていただいているので、まあ、その辺のお話も一緒に伺えればと思います。今回はゲストで、府中市美術館の学芸員の、武井俊文さんにも来ていただいてますので、お三方でちょっとお話を伺いたいと思います。アーティストのご紹介です。真ん中にいらっしゃるのが、山口圭介さん。ちょうど、この茅からこちら側の作品を作ってらっしゃる作家さんです。で、一番奥にいらっしゃるのは伊藤龍介さんで、入り口側のこの大きなプロジェクションされてる作品を作ってらっしゃいます。じゃあ今日はよろしくお願いします。武井さんの方で、モデレーターというかちょっと進行していただきながら投稿進行したいと思いますので、これはどうたちをさせていただきたいと思います。よろしくお願いします。ただいまご紹介いただきました府中市美術館の武井と申します。今日は司会というのような役回りではあるんですけれども、お二人も結構いろいろ往復書簡もされて、かなり、よくお互いのことを知ってお話もされているので、どんどん二人で会話が進むと思うんですけど、時々私の方で、いろいろ質問させていただいたりとかするような形で進めたいというふうに思います。で、私が、なぜ、ここに呼ばれたのかなっていうことなんですけど、今回企画をされた、清水さんとはもう十数年、以来のお付き合いでして、でこちらのイマジン福島展も毎回拝見して、で大変いい取り組みをされているなというふうに思って見てきました。でただ今までとちょっと今回違うのは、かなりやっぱり作家の方の個性が強く出ていて、表現を通してその福島を考えるという、ことが大きなテーマになっているように思いました。そういったところからお二方にちょっとお話を伺っていきたいんですけれども、私自身はこの特に 3.11 以降ですね、いろいろちょっと自分自身もちょっと見つめ直す機会になりまして、芸術と社会ということが大きな、自分にとってはテーマなんですけれども、社会の中で、芸術はどのような役割を果たせるか、社会運動と芸術っていうようなところで、ちょっといろいろ研究やなどをしていまして、最近では一昨年になりますけれども、府中市美術館で新海角王という戦後の平和運動労働運動で活躍した画家を取り上げたりとか、公開制作ではありますけど、つい最近までやっていた若手作家ですね、大小島真紀さんという方、この方も結構アートプロジェクトなどで活躍している人なんですけれども、そういった現代そしてまた歴史上のそういう社会と積極的に関わって表現する作家たちを追っているようなところがありまして、それで清水さんからも話をいただいたのかなというふうに思っています。では手前からまず山口さんからちょっとご自分で今回の展示に向けて考えられたこととかですね、ちょっと自己紹介を含めてお話をいただければと思います。今紹介していただきました山口圭介です。今日はどうもありがとうございます。大体僕が来ると雨とか嵐とかですね、雨男なんですけど、今日は雲一つない快晴で伊藤さんと武井さんのお力だと思います。ありがとうございます。でこのお話をいただいた時はちょうどそうですね、去年の夏ですかねぐらいだと思うんですけれど、清水さんご夫妻が連絡を取られてきまして、それで伊藤さんの作品のビデオというかコンピューター上で見せていただいたんですね。
実は伊藤さんとはもうずいぶん前ですけど、2006年か7年か8年か2つかなんですけど、福岡でアジアトリエンナーレっていう大きな、まあ、アジアに限定といっても、まあ、37、8カ国ですかね。でそれの、まあ、3年に1回のトリエンナーレがありまして、その時たまたま日本の作家として、まあ、選んでいただいたのがここにいる伊藤さんと僕と、あと数人いたんですけれど、だったんです。だからそれ以来ということになります。それで伊藤さんの作品はああいう見ていただいたような小さなこうオブジェですかね、オブジェとも言えるようなこう書き割りのようなものを作って、それは非常にわざとですね、こうまあチャチに作ってるといいんですかね、その舞台裏を見せるような感じで作って、それを投影して動かすことによって、非常に擬似的なバーチャルなものをこう作る、でその左右を見せるっていう仕事をその時もされておりました。ただなんていうかな、扱っているテーマっていうのはなんていうかな、特段その何か政治的な、あるいはその現実で起こったことに対しての取材ではなくて、そういうビルとかそういうものでありました。で僕が最近見せてもらったのはですね、ちょっと驚いたんですけど、そこにある福島の原発の作品ですね。それからミサイルがこうずっと永久に落ちてこないような作品、こう2点を映像で見せていただいて、まずちょっとはそうなんだっていうふうに思いました。で伊藤さんご自身は例えばビルを作ってもですね、今回のその延長上で多分作られているので、ある意味で言ったらああいう事件が行わなければ、そういう、まあ僕たちはそういう SFX っていうかな、ウルトラマンとかウルトラセブンとかそういう世代です、つぶらいプロですね、ああいう怪獣もので育ってきた世代なので、その延長上で見るような感じもあったんですけれど、ああいうものが出てくると全然違う。それからその震災の前に作られてたああいうピノキオですね、体のクジラかなんかの中のその正面作品ですけれど、ああいうものを見るとそのピノキオって作られてたんですけれど、震災がその後起こると、あそこの置いてある船があたかもその気仙沼でしたかね、乗り上げた船に見えてくるっていうですね、そういうふうなことが起こってるんだなと思います。でそういうことがありまして、多分僕とつなげたいということで清水さんが来られたと思います。で私自身は、箱舟とかですね、原子力発電所、あるいはエノラゲイとか、まあ、そういう問題を90年から、まあ、プロトニウムを運ぶ船と90年作ってますけれど、そういう形で作ってたんですけれど、2011年 の, 3月11日ですね、それは福生におりまして、すごく揺れました。それで家に帰ってテレビをつけると、例 の, この津波の映像が、家がこう失わされて映像があってびっくりしました。で その次の日くらいからですね、なんか原発が危ないという話になってます。でそれが1日か2日で、起こったわけですけれど、例えば箱舟の作品は当然洪水とセットですね、僕の中ではそういうのを持ってるんです。それから原発が爆発するとかですね、もちろん原爆の話も絡んでくると思うんですね。でそういうものがわずか1日か2日で目の前で起こったことに、なんていうかな、一種こう驚きを持ったんだと思うんで、で実は僕は日記とかそういうものを一切書けない人で、三日坊主で同じことがなかなかこう続けられないタイプ、よくあるタイプだと思いますが、そういう人間だったんですけれど、それから今起こっていることは何起こっているかわからないということで、たまたま手元に友人がいただいたノートがあって、それを付け出したんですね。そうすると今現在もうやめられないという感じになってます。でどうしてこう、もしかしたら自分のその絵とか彫刻よりも時間を使ってですね、こういうことをずっとやってるのかっていうのは自分でもよくわからないんですけれど、昨日たまたま上野に行って、科学博物館で小さな展示でしたけれど、南方熊楠のですね、展示がありました。僕は熊楠はもちろん前から知ってるんですけれど、彼がイギリスにいた時に、そのできるだけこういろんな書類をこう片っ端から書き写した、そういうことをやってたらしいんですね。それから郷里に帰ってからも自分の町の図書館でノートを書いてる。でそれが将来どう使われるかどうなるか自分では分からないけど、ずっと書き写してるんですね。だから多分僕もやってることも理由分からずそういうことだったんだろうなというふうに思っております。じゃ少し長くなります、すいませんでした。それで伊藤さんに渡します。伊藤隆介です。今日ありがとうございます。あったかくてびっくりしちゃって、僕は普段札幌に住んでるもんですから、
昨日もですね、40分ぐらい雪かきをしてたんですけど、来たら全然雪がなくて、あったかくて、これ不公平だなというふうにですね、思いました。北海道の人はもう税金還付で返してもらえばいいですね、これね。はい、なんですが、山口さんとの出会いについては、今山口さんご説明いただいたんですけども、今山口さんから、僕の作品についてご説明いただいたんですけども、ここにある作品の中で、その福島の、原発の作品をどうして作ったかということについて言うと、いくつか理由があるんですけども、震災、それから、原発事故、特に原発事故についてはね、チェルノブイリもありましたし、僕らの世代っていうのは、いろいろ80年代からこう、なんていうんですかね、やっぱもやもやした気持ちがあって、生きてきたと思うんですけど、実はその震災に関しては、僕はあんまり当事者じゃなくてっていうか、降りかかったっていうのはちょっと言い方が変かもしれませんけど、選択したっていうところがあります。それは何かというと、僕がですね、震災について知ったっていうか、体験をしたときに、僕はね、香港にいたんですよね。で、香港のアートセンターっていうところで、小さい個展があって、オープニングをしたんですね。で、その時に、あんまり香港のことを知らないで、ブース・リーガーとかってバカな話をしてたんですけど、そしたらキュレーターの人が、なんか日本が大変なことになってる今っていうんです。で、慌ててテレビを見たら、その津波の映像が、流れていて、ちょっとその、信じられないようなね、ニュースで。それで、ただその次、オープニング終わって次の日にもう帰ることになってたので、とりあえず荷物をまとめて帰ろうというふうに思ったんですね。で、その今度は帰る日の朝になると、午後だったかな、ちょっと今、記憶が確かじゃないですけども、どうも日本では原子力発電所が爆発してるみたいよっていうんです。で、なんか、聞いたこともないような話なんでね。それで、とりあえず空港行ってみようっていうふうに言ったら、空港でやってるテレビとかニュースが、福島 の、 爆発の動画のニュースばっかりなんですよね。もうそればっかりなんですよ、ずっと。そうすると、そこの香港の友人や、関係者の人も、いや帰んない方がいいんじゃないですかって。今、香港のね、作家とかも、普通に帰ってくるように言ってるんだけど、もう帰んない方がいいよっていうふうに言われて、で、これ後ほどお話出ると思いますけれども、僕や山口さんはやっぱりこう、子供の時は冷戦時代の子供ですから、当時は核兵器でしたけども、核についての、恐怖感っていうのは、かなり幼児体験として強いので、これは周りの人が言う通り、帰らない方がいいんだろうなっていうのが、率直な気持ちでした。ただ帰らない方がいいんだよなっていうふうに思ってたし、子供の時からその核シェルターかとかね、そういうことを妄想しながら、っていう世代ですけれども、ただなぜか自分でやっぱこれも帰んなきゃダメだろうっていうかっていう気持ちにこう突き動かされるかで気持ちになって、で、とりあえず飛行機乗っちゃおうっていう感じでしたね。 ですから、スチュアーテさんもみんな乗せるんですけど、確認ちょっとするみたいな感じがあって、ですから僕にとっては、で、帰ってきたらもうそれはもうケオティックなっていうかね、カオスの世界だったわけですけども、だから僕の中ではなんとなくその子供の頃から思っていた抽象的な恐怖感みたいなものが現実のものになってた時に、選択があって、で、なんとなく選択することになってしまったっていうところがあるので、ちょっと特殊なと思うんですけども、今回のその震災や福島に関しては、自分で選択したものだっていうようなちょっとあれがあります。それと、見ていただいている作品 の、 その原発の作品は2012年の作品なんですけども、の春頃の作品なんですけど、原発のことは今もですけど全くこう出口が見えないんですが、その時にですね、やっぱりその、格納容器については当時は
半年ぐらいはあんまりその CG が出てこなくて、フリップばっかりなんですよね。で形があんまり理解できないんですよ、あの変な形なんで。それでまず、形があんまり理解できないので、まあ僕もともと今もですけど映画作家なんで、目で見えない形がやっぱりどうも理解できないんですよね、うん、でということがあったっていうことと、それから、大丈夫ですっていうね人もいて、もうこんなの全然大丈夫って人もいればね、今考えるとね、笑い草なんですけど、まあ、そういう人もいて、それから危険だって人もいるんですけど、一番の問題はやっぱり最近ちょっと見えるようになりましたけど、中でどう何が起きてるかってことが映像としても見えないってことなんですよね。見えないけど話は伝わってくるってことです。でその時にやっぱりもう一つ2002年かな、ぐらいから自分の中で引っかかってたことで、まあ、作品も作ってるんですが、ドローンのとかあるいはそのリモートコントロールのやっぱ装置とか戦争っていうものについて興味があって、それは今も紛争や戦争が起きるとそのミサイルの視点っていうのが出てくるんですよね。あるいはミサイルを制御している人のモニターの視点っていうのが出てきて、で、まあ、これ映画で言うとあんまりありえないんですけど、その視点に入った人は大体死んじゃうんですけど、それから、その映像を、兵器とかオペレーターの視点で世界中の人がニュースで瞬時に見るっていうのが今ですよね。ですからその戦争の現場どころか、殺人に関して言うと、主体になってる人の視点まで見れるっていう状況がある。でインターネットで多くのものが見れるって時に、その我々のこう生き死にかかるとかね、少なくても日本においては何が起きているかっていうものについてはやっぱり見えない。それはやっぱり放射能物理的なことですよね。って時にこう世の中にこれだけ見れるという状況がある時に見えないことがあって、それが我々に直結してるっていうことなので、であれば、想像なんですけども自分で見るといったときに、こしらえるしかないということがあって、で、ああいう形の作品になっていたという流れもあります。そういう点では山口さんもやっぱりその今回のこの非常に克明にその、事故後の経過などを書いていたりとかっていうのもちょっと似たようなやっぱりちょっとその問題意識というか、アーティストとしてのこうなんか対処の仕方かなという感じがしたんですけど、このあたりもちょっと山口さんの話いただけますでしょうか。そうですね、やはり書いてみないとわからないっていうのは僕自身も全く伊藤さんと同じでそうでした。それで例えばこの後ろにあるのは割と最近ですかね、2016年とか5年とかのものなんですけれど、これ日本にいるある福島原発第一原発以外の原発の施設のものなんですね。でこれは鳥瞰図っていうか鳥の視線ですから、当然ドローンとかあるいは衛星とかですね、あるいは航空写真で撮られたものをインターネット上で見て、それを見て書いたんですね。で書いたから分かるかっていうと分からないです。ただ一つ分かったのは、原発っていうのは非常に美しいところにあるし、で例えば島全体が原発であったり、こう岬の突端に隠れるようにこう作られたりですね、例えばこういうものですね、ものすごいなんかこう手間と暇とあるいは隠すようなことも含めて尋常じゃないエネルギーで作られてるなと。で客観的に見てそれぞれそれなりに美しいと思うんですね。で美しいしそれなりの何か塗装がされてて、で福島の場合は僕の中ではもう頭にずっとあるんですけど、ブルーの地に白くこう市松模様にこう、抜いたような、あれはまるでこう空に溶け込まして、透明に見せるようなね、怖いものを見せないような非常に巧妙なデザインで、いまだにそのデザイナーを調べても名前出てこないんですけれど、なかなかのすごいそのことだなと思いました。だからその後作品作ったのはあれをもじるわけではないんですけれど、白い地にこうブルーのですねこういう市松模様を、全く同じ模様では全然ないんですが、
創作も作ったりしています。だからやはり自分の手を通して書くってことによって何かこう体に少し入ってくる、で記憶の残滓になっていくということもあるのかなと。で、まあ、さっきの熊楠の例もそうなんですけど、よく理由はわからないんですね。ただこういうことをやってしまう。で例えばこの間までオリンピックで僕も非常に毎日見てました。で例えばさっきもちょっと打ち合わせ話したんですけど、羽生選手って今いますよね、まあ、その中のアイコンみたいな選手です。で彼は確か仙台がどっかの出身で、まあ、震災をどっかで背負ってるわけですよね、おそらく。それで、まあ、東部の人たちが彼の活躍なんかを見ると非常にこう勇気づけられるってこともあると思うし、で、まあ、今回これからも多分彼はそういうところに対して、まあ、いろいろやられると思いますけれど、そのなんていうかな、まあ、人にこうパッと受けられる力っていうのは、まあ、この日本の70年以降の僕たちが享受しているような文化の中で非常に大きいですよね。で同じように音楽もそうだし、まあまあ、芸能一般が全部そうなんですね。だからフィギュアスケートって半分ぐらい芸能だと僕は思ってるんですけれど、そういうものとの、その浸透力ってすごくて、それによって人の心が、まあ、一種こうよく言われる言葉で癒しとか、あるいは勇気を与えられて、何かな、うん、まあいいことですよね。そういうことになってる。ところがその一方でそういうものっていうのはこう芸術ではなかなかやりにくいんですね。特に僕らがやってる現代美術というものは、うん、とっつきも悪いし分かりにくいし、たくさんの人に見てもらう機会もなかなか難しいし、まず取り上げることもね、そういうことね、そういうのに比べて圧倒的に物量が違う。でもその中でじゃあなんで芸術っていうのが必要かって、やっぱり常々でこう突き連れられてくるような日常で僕なんかは生きてるつもりでいます。だから往復書館なんかで僕らはある意味では芸能が始まった日本のテレビ文化、あるいはそういう芸能文化が始まった今に至るような漫画も含めて、そういう中でどっぷり育ってきたんですけれど、そっちの方向になぜ自分がまあ行かなかったのか、あるいは行けなかったのかっていうのが自分の中で非常に根拠になってて、でそういう中の、芸術と言われているものの中でやる仕事ってはどういうことなのかっていうのがやっぱり常にこう誰も通っては来ないんですけど、自分自身が通ってしまう問題なんですね。だからそういう時にこういう震災の問題が起こった時に、じゃあ自分がどういうふうにこう対応するのかなっていうのは、未だに回答がないんだけれど、こういう活動をしていくしかないかなっていうような感じでいますが、とにかく書き写すということがまず第一なのかなと。だから例えば第二次世界大戦が起こった時に、たくさんのアーティスト芸術家ですね、いや美術家とか、あるいはその小説家とかいたはずなんですよね、いますよね。で日本は特に小説の国、今まではそういうふうに僕は思ってます。だから一般的な文化で一般的にある高いレベルっていうのかな、そういうものでこう浸透いくのは小説の国だな、美術はそうじゃないっていうなんか気はどっかで持ってるんですね。欧米では美術の方がもちろん浸透してると思ってます。それでその中でもその小説家たちが、すごい小説家がたくさんいるんだけど、じゃあ第二次世界大戦のありさまをどういうふうに記録したのかなっていうと、まあ、いくつかの例外を残してあんまりないような印象を持ってますね。確か名前か風かなんかがずっと日記を巻きつけてて、そういうものぐらいしかちょっとその克明にね、こうその日を書いてる人が少ないのはどういうことかなって、まあ、僕の不勉強なのかもしれないんですけれど、そういうふうに思っております。だからまあそのもちろん自分たちがそういうことを変わるというわけではないんですけれど、やっぱり書き留めるっていうのは画家なり彫刻家なり美術をやる人間にとっては、まあ、一番初めの導入なのかなというふうに思います。山口さんも伊藤さんもこうまあ、いわゆる社会派のアーティストではないと思うんですよね。まあ、アーティストとしてこう、まあ、制作をしていて、で、まあ、たまたまその 3.11 の原発の大事故があって、でそこからでそれに何かこう直感的に反応して、で、そこでこうやっぱり見えるものというか、そのやっぱりそれをこうイメージをやっぱり自分でこう探っていくというか、でその時代と常にこう反応し合いながら何かこうやっぱフォルムを見たりしていくっていう、なんかそういうところで結果としてこう非常に社会的な作品が出てきているように感じていて、でそういうことができるっていうのは、まあある意味やっぱりその
そのさっき言った芸能とアートの対比っていう点で言うと、やっぱりその芸能はやっぱりその人々をこう楽しませるというか、そういうなんか目的があって、それに向けてこういう、まあ、こう何か作っていくっていう感じだけれども、まあ、そうではなくてもうちょっとその個人のこう根底的なものとの世界との対話からこう生み出されているところで、まあ、ちょっとそのアートとの違いがあるのかななんてちょっと聞きながらね、私なんか思ったりしたんですね。で、まあ、今回事前の往復書簡でも結構アートとエンターテインメント その境目は何なのかっていうのは結構議論をされてた点なんですけど、まあ、まあ今回結構大事な問題だと思うので、伊藤さんにちょっとそれに絡めてお話をいただければと思います。往復書簡についてはですね、本当に皆さんに謝罪をしなきゃいけないんですけど、僕はもう原稿書くのが遅すぎて、1回書くのにですね、1ヶ月とか1ヶ月半ぐらいかかっちゃうんですよ。それでよし書いたから山口さんの半月ぐらい待てばいいだろうって言って、ね、2日後に来ちゃうドカーンって、そうするとまたね、それでまた1ヶ月悩むって感じですから、今回、ね、実際6回ぐらいやるはずがね、3回ぐらい参加行ってないっていうことで、この今後も続いていきますので、続いてください、続いてきます、はい、続いてきます。ちょっと僕もライフワークみたいになってきて、さっきも話したんですけど、読まれてる方もしおられると、どうしてこの子供時代の話をしてんですか、ずっとこの2人はっていうことになっちゃうと思うんですけど、それはスターウォーズというとエピソード9まであるんですけど、なかなか制作が滞らなくて、まだ3ぐらいまで、原発の話はきっと7とか8ぐらいなんですけど、まだ全然頭の方なんで、いや僕は続けますけどね、はい、よろしくお願いします。まあ、そのエンターテインメントなんですけど、 そこでもちらっと触れたんですが、じゃ あ、 まあ美術とか視覚芸術にじゃあエンターテインメント的なものが、あるいは文学的なものも含めてあるかないかというと、まあ、劇映画っていう分野があって、まあ、それがまあ映画っていうと、まあ、僕はそこに属してないんですけども、まあ、映画 の、 エンターテインメントというとメインストリームなんですね。でこれは不思議なことなんですけど、その映画の中ではこの災害っていうのは何度も何度も描かれるんですね。だから70年代なんか見ると、もう本当に日本沈没だとかノストラダムスの大予言だとか大地震だとか、もうなんかもう年に3回ぐらい地球が滅亡してるっていうような感じの状況で、それをなぜ、まあ、人々は見に行くかっていうことなんです。で、さすがに国内ではですね、震災の後しばらくなかったんですけど、でもまあそれは震災に対してのね、ある種のオマージュだったり、レスポンスとして、まあ、例えば最近でもシン・ゴジラみたいなものがリアルであることね、支持されるということがあったり、それからまあやっぱり若い人が見に行く映画は相変わらずこうハリウッドで、スーパーヒーローが出てきますけど、あるいはなんかトランスフォーマーみたいなのが出てきますけど、まあ、地球がね危機になるというのはもう一回壊滅しちゃう映画が多いですよね。つまりこの映像の上でのこの滅亡願望っていうのはね、何なのかっていうことももう一つエンターテインメントとして不思議があるんですよね。でまあそれはちょっと今回まだお返事かけてないんですけど、まあ、僕自身はまあ日本に関して言えばね、ある種のこう説話的なもの機能もあるけれども、例えば地獄絵みたいなものとかっていうことが、まあ、それに当たるのかなと思ったりしてるんですけども、だから何らかのおそらくエンターテインメントだけど社会的なとか素抜きなのか、啓蒙なのか分かりませんけど、まあ、そういうものがあるのかなって気はちょっとはしてます。それでまあ僕らその中で、まあ、どっぷりと使ってね、ある年齢になったんですが、ちょっと言い方に語弊があるかもしれないんですけど、やっぱりその毎日毎日の原発についての、いろんな情報書簡みたいなものをこうノートに書き写すとか、それから、原発に関わる絵っていうのをこう毎日描いていくっていうことは、やっぱりやっぱアウトサイダーの人の仕事だと思うんで、どこかおかしいよこの人っていう仕事だと思うんですよ、それはね。でそれはなぜかっていうと、僕自身も原発の模型をまあ毎日毎日作るんですけど、見たことがないものを作ったり、これ今一つ目なんですけど、実測値みたいなものはないので、形からこう計算していったりとかして、
で毎日毎日こう、パテでですねこう丸いものを磨いたりねツルツルしたりとかしてるとねなんか日常としてはねかなりおかしな感じなんですよ。なんで毎日こんなことやってんだろうっていうことなんですね。で、まあ、やんなきゃいけないけどやってんだっていうのはなんでやんなきゃいけないかわかんないですけどね。だからまあこれはかなりおかしい作業だなっていうふうに思って、やってたんですが、ただその、エンターテインメントとの関わりでいうとやりながらやっぱり分かってきたことっていうのが一つあるんです。でこれはちょっとまあマイナーな話になっちゃうんですが、やっぱり原発のこう格納容器の形っていうのがとっても不思議な形ですよね。こうフラスコみたいな形があって周りにこう、ドーナツみたいなものがあって、まあ、そこはこうね支柱であのパイプでね結ばれていて、実際はああいうふうにはなってなくてその上はもう完全に2メートルか3メートルぐらいのコンクリートで完全に固めちゃってますから修理不能な、うん、やっぱりね、そこにやっぱりある種の、まあ、神みたいなものね、ある種の熱量を発する制御不能なものを入れてますから、それが何か起きた時には完全防御しなきゃいけないということで、溶接した当時の技術はあれですけど、溶接した鉄の、ね、厚さも50センチだったりとか1メートルみたいなもので、で、まあ、40メートル50メートルぐらいあるものをさらにコンクリートで完全に固めちゃうっていうことになってるんですよね。石棺って言わなくてももうそういうもので、でところがそれがそこにいっぱい外から管がついていて、まあ、冷やしたり水を抜いたりっていうのを見たときにハッと分かったことがあって、あこれがあの原型なんだっていうふうに思ったのは大友克洋さんの漫画のアキラっていう漫画がありますけど、あれでその、28号っていう、まあ、鉄人28号の文字だと思いますけど、そのアキラっていう少年が冷凍されてるのがコンクリートと鉄の管でこう、荒らされたものっていうのは、あ結局大友さんはこれやりたかったと、うん、だからその結局そのあの原子力発電とは言ってませんけどね、うん、あのそういう形をここに落としたんだなって非常に作りながら分かったっていうのが一つある。それからですね、そのまあその中に入っている不思議な形っていうのは、これは僕はその日常の中でコーヒーメーカーとかいろんなものありますけど、それにしても変な形だなと思って作ってて、でふっと気がついたのは一番近いのがですね、宇宙ステーションの形に近いんですね。それは1960年代と50年代の映画に出てきた、あの懐かしいやつですね。ドーナツみたいな。で実際の宇宙ステーションって今もうああいう形してないですよね、うん、でこの形は何から来たのかなっていうと、あのアメリカのですね、あの天体画家っていうか科学イラストの人で、あのボンステルっていう人がいるんですけど、で僕ら子供の時見たあの中岡修正さんとか大原則義さんが書いてるような、あの小学館や学研の図鑑に載ってる宇宙ステーションってその形なんですけど、あれはその NASA なんか発表してるボンステルの絵の模写っていうかなんですね。ですからあれはその物理学なんでしょうけど1950年代40年代50年代60年代ぐらいまでの未来の形なんですよね、うん、ある種の流線形の、変形なんですけど、でそれが、まあ、エンターテインメントの中でも SF 映画みたいなものでも繰り返し繰り返し描かれてきたっていうのがあって、そのでもそれはやっぱり造形的に言うと整合性があるように見える形で、彫刻として言うと、楽観的な未来像だったと思うんですよ。自然さがない。でそれでやっぱり思い出され、これもね作りながら考えるんですね。もう結構苦痛なんで作るのがね。それでその時に、ところがまあ僕らはそういう形に宇宙ステーションもなっていないってことが分かってるし、それから面白いのは僕らの未来観でいうとスペースシャトルっていうのがまあ宇宙船のね一つの終着形だったんですけど、これ早々に経済的な理由でやめてしまって1950年代のソユーズがまた飛んでるっていうところにまた戻っていっちゃってるっていう状況があって、あのそれはやっぱり作りながら、あの手を貸しながら、まあ、考えるというか、うん、形との対話で、掘り起こしていくところがあって、でそれとやっぱりそれはやっぱり一番楽観的にある時代利用したのがエンターテインメントなんで、うん、やっぱりなんかこうまたちょっとその山口さんとは違うかもしれませんけど、その形をトレースすることによって見えてきたことっていうのは結構あるかなって思います。
それを受けて、山口さん、いかがですか。あのお聞きしながら、いろいろやっぱりコアな話を聞いて、すごく年が一つか変わってない、僕は一つ上なんです、62年前、1900ですね、これ63年前で、まあ、ほぼ一緒ですよね。ただ、彼は北海道札幌で生まれて、基本的に大学は僕と一緒で東京なんですよね。で僕はまあ、西の方で、西で生まれましてね、それで転勤族で、まあ、主に九州とのその間、西の方を転々としてたっていう、そこが、まあ、違いは違うと思うんですね。それでなんで子供の話を長々まあ、大体今中学校1年生ぐらいまで来てるかなっていう感じなんですけれど、これは結構実は僕自身の中では特に重要でして、自分がどうしてこういう作品を作るようになったかっていうのは、まあ、初めから箱舟が出てきてるのが、初めの個展が1990年だったんですね。でなんでそういう話を出てきたのっていうのは当時もやっぱり言われました。で僕の世代はもっとこう違う人が多かったのかな、今から思えば、まあ、ニューエイジと言われている世代で、よく上の世代からはしらけた時代とか新人類とかですね、もう聞かない言葉ですけど、そういうふうにこう、まあ、揶揄されて、まあ、軽いよねと一言で言えば、僕らも同じように今若い人に多分言うのかもしれませんが、そういうふうに言われた世代で、戦争を知らない世代のそのもう一つ先ぐらいのね感じのだった。それからバブルだったので、90年まさにバブルの絶頂ですよね。だからもっとこうなんていうのかな、サブカルチャー的な、なんていうかな、そういうものの世代だと思われてたんだと思うんです。ただビーストはまだそんなもんあんまり出てこない。ところが僕は箱根とかそういうものを出してきたので、どうしてこんな古いもの、しかもなんでキリスト教みたいなですね、話をやっぱり近い人からもされました。で、僕は思い当たるのは、やはりそれは子供の頃の記憶だろうと。でそれはどっかに行くと、やっぱり今言ったような60年代か70年代のその主に漫画とか、まあテレビですね、僕はテレビっ子だと思うんですよね。だからその中には当然さっき言った手塚治虫とか円谷英二がいて、で彼らは戦争体験者ですよね。で円谷は特に戦争映画を、まあ、軍部のあれによって加担しているので、戦後しばらく仕事がアメリカの GHQ によって禁止されているんですよね。でそういうこともあって、それで起死回生で作ったのがゴジラで、それがまたそのアメリカに戦後初めて輸出した映画で大ヒットっていうですね。だからその時の、まあ、円谷の気分というのは複雑なもんがあって、まあ、やったあとと同時にですね、やはりあの映画暗いですよね。で原爆がまさにテーマになる、それでゴムラ出ますよね。だからそのああいう成功例がまだない時に作ってるので、おそらくその彼の中にはやっぱり後ろめたさ、例えばたくさんの人が死んで自分がそれに多少加担してるっていうどっか思ってると思うし、手塚にもそういうのはあると思うんですよね。だからそういうアトムなんか生まれてくるのにもそういうバックボーンがある。ところがそれがエンターテインメントとして戦後の経済の中で定着して成功するわけですよね。成功すると大ビジネスになって、で今に至ってるんだと思うんです。だからその今のエンターテインメントと当時のエンターテインメントっていうのは今のもっと洗練されてて、実は今のエンターテインメントでこれ一番重要なんですけど、かなり芸術化してます。これが本当に一番僕は重要ってより問題だと思ってるんですけれど、その頃のまだエンターテインメントは芸術化してない時代だと思うんですね。で特にその同期者の中には成功を夢見てはことがあったとしても成功体験がないわけですから、どっちかというとその、まあ、シリアスな問題がね、その制作者とかのようにもあったと思います。でそのシリアスというのは、このままだとちょっと地球は危ないよね、核戦争で終わるかもしれないよね、あるいは戦争のことをもう一回繰り返すのっていう問いかけがあって、それがまあ、特に子どもたちに向けて発しられたのが重要だなと。でその受容体が僕ら違うんですよね。だからその時と6歳7歳8歳ぐらいでもう全部こう入ってくるわけですね。だから手塚なんかはかなり、まあ、子どもにこだわって発信してたと思うんです。でそれがまあそうですね、もう56ですけど、まあ25年30年かかってですね内包して、で僕は初めて作品を発表したの個展が確か26か7なんですよね。だからその声になって出てきてると。だから自分の中では自然なんですけど、世間はもっと先というかバブルの絶頂だったのでそういうふうに言うってことなんですね。ところがそれからまた25年6年かかってくると、また同じような状況になってるっていうのが今なのかなっていう感じがあるんです。それで
実は今言ったような芸術とかエンターテインメントとか難しい問題があるんですけれど、とにかくそのいろんな危ない問題をこう、訴えるっていうのは結構昔からやられてて、で、まあ、ちょっと敷居の高い話で僕自身も理解してないんですけど、ハイデガーというですね、ドイツの哲学者がいて、彼はまあ、ナチズムに協力してるんですね。だから戦後、まあ、そういう哲学から、まあ、追放されたりもしてます。ところが結果的に彼の哲学っていうのがその後の哲学にずっと何か影響を与えてるんですね。でその中の一つに芸術の役割っていう言い方ではしてないですけれど、彼の中では、まあ、芸術と科学っていうのは初め一緒だったと。科学、むしろ技術から芸術が生まれてるんだと。ところがある時点からこれが双子のように分かれてると。で科学はもう慢心してるわけですよね。でそれを引き止める役がむしろもともと2人が一体だったものの役割だろうと。でこれがこう双子のようにこう回ってる、バランスのうちはいいけどっていうふうな話をなんかどっかで描いてるんですね。で僕それすごく面白いなと思って、だから当然彼はそれ原爆してますから、原爆以降の話をしてるわけで、だから科学っていうのは技術ですからどこまでも行くんですよ。どこまでも。じゃあこれを引き止めるなり行き過ぎることをどうするかっていうのは科学の中では出てこないんですよね、基本的に。そうするとそれは芸術の仕事だろうというふうに多分ハイデガーは言いたかったのかな。ただエンターテインメントというのはこれ産業ですよね。もう一つ難しい問題があって、資本という問題があって、僕たちが今一番リアリティを持って進行していると思っているのはやっぱり資本主義と言われている制度ですよね。何人もその明日どう食っていくかということに対して、あるいは将来に対する不安以上の不安はないんじゃないかと思うんですよね。でこれは資本主義と言われているその世界のシステムで、でエンターテインメントってまさにそのこのために作られているんですよね。だからハリウッドでもどこでもしっかりだと思うんです。だからその中にそういうその何て言うかなメッセージを、まあ、ハイデガー的に言えば正しくそう役割を引き受けているのは、もしかしたらそのある時期のエンターテインメントをより多くの人に、例えば地球の危機、さっきもおっしゃったように何回も地球がばね、ああいうのはそういうことを伝えているどっかなんですね。だからそのために作られている。ところが簡単、問題はそう簡単じゃなくて、それがまあ、成功するとビジネスになるわけですね。そうすると何回も使われるじゃないですか。そうやっているうちに今度魂がなくなっていくっていうかな、ビジネスのために作ってるっていうね、こういうことになる。だからむしろ僕たちがやるのは元のそのなんていうかな、その書店に何か芸術が関わるんじゃないかなっていうふうにね、思いたいわけですね。だからこういうことをしている。でも今日ここに来ていただいたたくさんの人は本当に嬉しいっていうかな、ありがたいと思うんですけれど、そういうことを少し関心を持っていただいたり、なんていうかな、応援してやろうという方が来ていただいていると思うんです。ただ大きなマスから言うと、やはりなかなかそういうものって見えなくて、だからこういう、まあ、試みをずっと続けていくっていうことが一つの方法だと思うんですけれど、今はやっぱりエンターテインメントどう関係という、どういうふうにあれをなんていうかなその中でどうするのかっていう問題がやっぱ問われているような、そういう感じもしてます。よろしいですかね。そうですね、まあそこでまあ個人のね表現がまあ何ができるのかっていうことに関してちょっとお話を引き受けると、僕が先ちょっと思ってるのが、ちょっと言うと語弊がね僕あるかもしれないなと思うんですけど、まあ僕の友人や後輩やね先輩の作家の人の中にはやっぱりそのもうちょっと僕らがやってる仕事よりも具体的にね社会とかコミュニケーションの問題とか、そういうものに対して、まあ、特にプロジェクト系の人が多いんですけど、まあ、表現でもってそれを解決したりとか問題提起を行うっていう、まあ政策をしている人が多くて、僕自身もね共感をしたり尊敬したりするんだけど、その反面もう一つちょっとその引っかかるところが僕の中にあって、少なくとも僕がそこに入っていけない理由っていうのがあって、それはそのなんかね表現の自立性とか生活のこうなんていうんですかね、なんていうかこの染みったりだっていうかね、
リアリティに対してやっぱり一つちょっと大きい絵が彼らの中にあって、やっぱりそれを提示してて、まあ、その勇気についてはね感服するんですけど、こうちまちまね原発を書いてる模型作るとかって話じゃなくて、システムについてものを言ってるんだけど、どうもその表現の前にまずね、それイデオロギーじゃなくてもうちょっと生活レベルのだと思いますけどがあって、まあ何ていうのかな、絵とか彫刻ではないんだけど、ある種のやっぱり、思考とか思想のイラストレーションになってんじゃないのっていう思う時がちょっとあるんですね。でまあ、それで何が悪いのかっていうことがあるんだけれども、だけどやっぱりその社会主義リアリズムみたいなことをね思い出すと、それはもう非常に卓越したね描写力とか伝達力があるんだけど、まあ、やっぱり今見るとね、あ、くだらねえなっていうのがやっぱりありますよね。それはデザインがくだらないって意味じゃなくて、でそれはまあちょっと違うんじゃないのっていうのがあって、なかなかその僕自身がやっぱりこのテーマ、今回のテーマもそうですけど、入ってきづらかったかと思ってるのはそこがあるのかなって気がするんです。で今山口さんの話を伺っててね、僕もちょっと思い出したのは、僕はね1990年ぐらい、僕ちょっとアメリカにいたんですけど、に僕の マイブームですね、マイブームって何かっていうとね、原発グッズを集めるっていうのが自分の中であんまりないんですよね。キーホルダーとかね、このぐらいしか。あと宇宙計画のものを集めるっていうのがあって、それはやっぱりその何でか分かんないけど、これ芸術に関係あるなと思ってるんだけど、自分としてはよく分かんないけどね、すごくこう取り憑かれた数年っていうのがあって、まあ、こういう形になっちゃうと思わなかったんですけど、でまあそれをちょっと横に置いといて、そのこう原発のことだったり、その何だろう、政治だったりしちゃったりした時に、僕は最近ちょっと思うのは、その猟奇性っていうかね、矛盾みたいなもの、つまり生活だったり、社会だったり政治だったり、あるいは、先ほど来から出てるエンターテインメントと、まあ、ファインアートという言い方はちょっとあれですけど、みたいなもののその矛盾だったり、その同居みたいなものを提示することがね、やっぱりリアリズムなんじゃないかなっていう気がちょっとしてきてるんですね。で、それは例えばですね、ちょっとこれもすみません、僕の話がずれるんですよ。で、僕の中ではリンクしてるんですけど、例えば、さっき長井花風の話が出ましたけど、その長井花風だからね、あの一回リアリティあるんだと思うんですよ、うんうん、社会改革者とかじゃないですからね、武志みたいな人は言ってもいいんですよ、それは。あの人は小説家だけど、でそうじゃないから、猟奇性があって信じられるっていう部分があったり、リアリティがあるということだったり、それとだったりですね、あとはこれこの間ちょっと山口さんとお話したんですけど、まあ、もうね、死の淵から生還してみたして、また瞬間募集に書いてますけど、小林信彦って人がいますよね。であれは僕らの親とほぼ同じ世代ですよね。疎開してたような世代の人ですよね。で彼は若い時書いた文章で、まあ、あの人は旅行かなんかの、和菓子屋のねお店潰した息子なんだけど、そのまあ東京の大空襲の話をした時に、まあ、あの人たちなんかどっちかというと空襲にあった方の人たちなんだけど、その一方的に市民としてはね当然その被害者なんですけど、抗議ではね、だけど商人のうちだから、ね、みんながみんなホテルの墓みたいな話じゃないっていうことなんですよ。で10日完成されてるんだけど、職人は何をしてたかって防空壕にも入らないし、ね、10日完成の時に、その車高をバッチリやって、中に電気をつけててもね外から見えない形にして、で毎晩ね麻雀やってたっていうことなんですよ、うん、だけど僕たちが見てるその朝の連続ドラマになるとね、でこう在庫軍人みたいな意地悪な人がいて隣組があってみんな真面目にやってるって話になっちゃうんだけど、ヒロインもね、だけど人間の中にはそういうこう、生命の危機とか戦争をやってても麻雀をやっちゃったりねする状況っていうのがあって、これは人間だと思うんですよね。
だから、まあ、ちょっとね、例えば悪いかもしれませんけど、あのエンターテインメントっていうのは基本的にね、あのそういうものを剥いでいってやっぱり伝えやすい形にしていくんだと思うんですよね。あれプロパガンダもそうですよね、うん、それに対してあのその矛盾も含めて、その現実の向き方をどうしていくのかっていうことがどうもね、やっぱりこうステートメントとしてもリアルなところでじゃないかなっていう気はちょっと最近しています。で、ま、だから僕はやっぱり山口さんの今回のこの、 あの作品を見て一番やっぱり共感したし、感銘を受けたのは山口さんがこういうグローバルな状況について、机なのか椅子なのか分かりませんけど書いてったっていうことのなんかやっぱある種 の、 あの生産性のなさですよね。これは、うん、そして一つ一つのここはこうコピーしたものが貼ってありますけど、先ほども山口さん自身もおっしゃってましたけど、その結構美しいところにあるね、その原発の絵を描いた時にあの山口さんの絵が非常にポエティックで美しいんですよね、うん、怖いものを描いてるはずだし怒りや恐怖があるはずなんだけど、ものとしてはとてもとてつもなく美しいものを描くっていう、これもやっぱり両極というか矛盾があって、これがやっぱり、まあ、テーマでもね、方法論でも、まあ、僕らがやるべきことというかこれぐらいしかできることないんじゃないのっていう気はちょっと最近はしてます。それともうちょっとですか、あと3分、はい、その実はね、その、先生中僕とのオーストリアって、先生かまでオーストリアって言ったのかな、引っ掛けてるのがあるんですね。そこでその割と日本ではカルト、映画作家のパッケンライトっていう人と友達になったんですけど、アメリカ、ドイツ、ヨーロッパにおけるね、あのゴジラの権威なんですよ。で、あの、まあ、で、あの非常にね気に入られて、年もやっぱ同じぐらいなんですけど、やはりドイツに来るね日本のアーティストはみんなもうボイスとかキーファの話ばっかりしてて、ゴジラの話を知らないから、初めてゴジラの話ができるやつが来た、お前親友だって言われて、俺は毎月、あの毎週、あ2週間おき日本から、あの、週刊、講談社で週刊ゴジラ映画を撮ってんだよ、ちゃんとっていう彼なんですけど、で彼が非常に重要なこと言ってて、その彼はベルリン生まれのベルリン育ちなんだけど、小学校の時に、映画館に行って、ゴジラっていう怪獣映画を 見たんですね。でどうも聞いたら西ドイツでは懐かしい言葉ですけど、あの子供映画は、休みの子供映画はね、日本の怪獣映画を輸入してそれをドイツ語の吹き替えで適当なものを作ってそれを見て育ったんですって。で、そこで音楽は福部明のね、チャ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 ーって音楽なんですね。だけど当時福部明ってね、ドイツ誰も知らないしクレジットも適当なんだけど、彼はその映画を見るともう毎日毎日そのマーチが頭の中で鳴ってるんだそうです。でレコード屋でもないし、で日本に初めて80年代の後半にアプリカなんか呼ばれてきた時に、福部明だってことが分かってレコードを20枚30枚買って帰ったんですましたけど、で、あのここは肝なのは、まあ、彼の話を聞いてるとね、なぜドイツでそのゴジラの映画だの何なのをあの公開してたってことなんですけど、これはやっぱドイツの映画界っていうのは、ヘルツォークみたいな人が出てくるまで、まあ、割と産業的な映画しか作ってないですよね。あのいい意味でも悪い意味でも毒にも薬にもならないしか作ってなくて、それはなぜかっていうと、あのノスフェラトとかね、吸血鬼の映画とか、それから SF 映画の、メトロポリスとかね、あるいは、ジークフリードみたいなファンタジーとか SF の映画ってドイツの表現主義の映画ですよね。で多くの人たちはアメリカに亡命しちゃうんですけど、戦後のドイツの人にとってはあれは戦前をやっぱり思わせる、ナチスが台頭する不安が、社会的不安からそういう映画が作られたり、まあ、その人たち、映画作った人たちはみんなね、追放されちゃうんですけど、ナチが台頭してったっていうことがやっぱり彼らのね、なんていうのかな、心理の中にあって、だから戦後のドイツは基本的に怖い映画を作っちゃダメ、ホラー映画もダメだし SF 映画もダメ、うん、だけどそういうものは必要だからね、で要するに日本から買ってゴジラ映画の画面、非常に詳しいんですよね、ガメラ映画のを、
吹き替えにして、まあ、公開をしてたっていうことがあって、だからその恐エンターテインメントとか恐怖のね、おそらく社会的な機能っていうのもあるんだけど、僕らはやっぱりドイツの人たちと話すと非常に毅然としてたりね、それから戦後処理とかね、問題に関してはなんて自分たちはグズグズなんだろうというふうにまあ思うんですけど、その反面彼らがやっぱり避けてきた逃げてきた部分があるんですよね、うん、である部分だけ見て僕らは尊敬したりはするんだけど、日本はね、避けてきドイツが避けてきたとこしかやってないから、うん、そこはちょっとまた問題だと思うんですけどね、はい、ただそれを聞いてその彼らの中にある、ね、矛盾というのはもうよく分かったっていうかな、うん、っていう気はします。だからあの世代の人はやっぱりどっちかというと僕らの世代が尊敬する戦後のドイツのアーティストたちを軽蔑しなきゃいけないと逆に思っているところが最近やっぱりありますよね。それが自由だというのを思っているところがちょっとある。そういう意味ではその、ね、日本で作られたゴジラが西ドイツの、人々にこう、まあ主に、ね、子供対象だったのかもしれないですけど、まあ、受容されてこういろんな影響は、ね、与えていたりということがあって、まあ、一般的に考えれば、まあ、ゴジラも、まあ、エンターテインメントなんでしょうけど、それはその中にこうアート性がやっぱあったということなんでしょうかね。まあ、その必ずしもが二項対立ではなくて、やっぱりそのお二人の話を聞いても、やっぱりその子供の頃や若い頃にやっぱり接したそのやっぱりエンターテインメントの形でまず触れるものがさ、まあ、やはりやっぱ大きな文化で、やっぱそこにこう少量でも含まれているその、まあ、なんかアートの要素を敏感にこう吸収して、そのやっぱ自己の表現につなげていくっていうか、で特にその戦争体験の話が戦争世代のことも出ましたけど、まあ、特にやっぱりその実際に戦争を知っている世代ではないわけで、まあ、戦争のことを考えるのもやはりそういったエンターテインメントなどを通じてのこうやっぱり文化だったりして、山口さんは本当に私も学生の時から作品を見ていて、それこそデビュー当時その箱舟の大きな版画を見たりして、すごいなと思った時代なんですけど、でもやっぱりその新しさにはやっぱりその戦後の映像文化を把握できたもの背景にねあるんだなというのをずっとまあ、いろいろこうお話を伺っている中で、分かってきたりして、だからまあ一概にこうやっぱりエンターテインメントも、まあ、否定できないという、でただそれがやっぱり、まあ、さっき資本の問題っていうのをおっしゃいましたけど、まあそのやっぱり全てそのまあ、もう儲け主義にこう絡め取られていってしまうっていう、まあ、効率性、みたいなことがすごく重視されていくという、重視されてこう価値基準がこう、まあ、均一化していくような、まあ、ちょっとそういうなんかこう、まあ、危機感というのはやっぱり近年感じることも私なんかもまあ多くて、だからまあそれや、まあどう対抗していけるかっていうかね、ことが問われているのかなというふうにちょっと思ったりもしたんですね。そういう感じで何か、はい、その前に少しちょっとさっきの彼の話に少し戻るかもしれませんが、よろしいでしょうかね。一番初め武井さんが僕たちのことを、社会的な問題ですかね、そういうことに、まあ、特化っていうかな、そういうアーティストではないですよねっておっしゃいましたね。これはすごい重要だって僕思ったんですね。それは彼の話を聞きながらそう思ったんですけど、いわゆる社会的なアートって実はまあ、英語ではポリティカルアートっていうのは僕はアメリカで90年からぐらいからも盛んにやられてて、まあ、今もそれ延長に合うと思うんですけど、そういうアートっていうのはやはりいや、いい悪いじゃなくて、まあ、それに特化せざるを得ないところがありますね。でむしろ僕はどっちかって言ったら古いタイプっていう自分で言うとおかしいし言いたくもないんですが、やっぱり美に関心があるんですね。あるところから美術っていうのは美じゃないことをずっとやってきたんじゃないかなっていうね。で美はこう教えられてるっていう状況はずっと多分現代美術の中では今に至ってあるのかもしれません。まあ、今は そこをもう一回繰り返してもっと違うマリエニズムっていうんですかね、なんかちょっと変なこともあると思うんですけれど、そういう状態になったと思うんですね。でだから僕たちはポリティカルアートっていうかな、そういうものに特化したアートをやってないにもかかわらずこういうことをまあやる。で彼は今長い花粉の話をした時に、彼だから信用できるっていうのは
つまりそういう旗振りをしているような、まあ、倫理観のあるような、なんていうんですかね、思想家でもなければ、社会運動家でもない、長井閣夫がああいうことを書くから、まあ、嘘じゃないだろうっていうね、そういうことだと思うんですね。だから、エンターテインメントっていうのは、こう筋がありますね。で、その筋に整えていくから、矛盾することが出てくると、こう、泣けなかったり、笑えなかったり、感動しなかできなかったりするんじゃないかと思うんですね。だから、人間っていうのは普通はもう何重にもこう生きているような矛盾する生き物だと思うんですけれど、それをあるこうキャラクターにこう仕上げていくんだと思うんですね。だから一重というかな、単層にしていく、そのことによってこうすっきりするっていうかな。ところが今言ったように、戦争中でも麻雀をやってる人っていうのはザラに多分いたんだろうし、でその人がじゃあなんていうかな、悪い人でもなければね、まあ良い人でもないのか分かりませんけれど、つまり映画っていうのは、OS エンターテインメントでスッキリするものっていうのは、大体そういうハッピーエンドか、まあ、不幸に応援してもこう整えないっていうんですよね。で、ところがそのアート系というかな、まあ、芸術っていうのは必ずその矛盾を暴くっていうのかな、常にこう二重性、三重性っていうか、それをこう提示しちゃうんですね。だから彼のああいう作品でも、あえてこうキッチュでこう舞台裏を見せて、でも表を見るとリアリティがあるでしょっていうね、そういう同時表記をしないと気が済まない人がやっぱりアーティストなんだと思いますよ。だから彼はエンターテインメントに行かなかったようになれなかった自分っていうことをちょっとおっしゃったけど、僕はもうやっぱり選んでんじゃないかな、アーティストじゃないかなっていうふうに自分と同じものを自分の中ではちょっと見ております。だから芸術っていうのはどっちかっていうと空気を読まないっていうのかな、こう行きたいところをいやこうだよって言っちゃうので、こう同時表記しますね。だから矛盾する。で、つい先日といっても、まあ、2週間しかないので1週間前ですかね、これはワークショップで半分仕上げたんですけど、これに参加された女性の方が面白いことをおっしゃってて、こっちの作品はすごくデザイン的にデザイン化されて美しくて分かるんだけど、この作家がどうしてこれを描くんですか、頭ぐるぐるになってしまいますって言って帰られたんですよね。これすごくいいとこをついてられるなって僕は思ったんですけど、それをその後やっぱ分かりにくいなと思われるか、それともそれに興味持ってもらうかによってこう分かれてくる。で、僕はやっぱりそれに興味持ってくる人を増やすっていうのがやっぱり日本の、僕自身がエンターテインメントで育った人間だからこそやっぱり言いたい。そのエンターテインメントをやるも確かにある、あるけど、それだと失いてるものもあるっていうことをですね、やっぱり伝えたいなと思うし、それからそれで例えば福島の問題を考えてしまうと、こう何かいいことをして消化されてしまっていくのはこう消えていくんですよね。だからいつまでもそこに留まっている問題があるので、そういうことをやっぱり扱うのはやはりこれは生産性のない芸術の仕事だろうと思うんですね。で、少なくともそういう、考え方が少しでも世間にねこう浸透すれば、また文化のあり方もエンターテインメントの脇でもいいからちゃんとこう存在できる。今テレビとか全部エンターテインメントですよ。ニュースもね一元化してるし、こんな時代は僕は多分56年生きて初めてじゃないかなっていう。この10年ぐらい、震災の1年ぐらいはちょっと違ったんですね。みんなシリアスになったんですけど、今はもう東京オリンピックですよね。で、大阪はこれから万博、同じことなんですよね。70年万博と64年ですか、オリンピックもう一度っていうことですよね。そういうことによって震災の問題っていうのが、まあ、忘れられていくっていう行動が明確にある中で、何をできるのかなっていうのはやっぱり考えていく、いきたいなと思ってるんですが、とそう言いながら僕の関心は全然その実はこれ絵と描くとかこういうものっていうものを作ってるっていうのは言葉ではこういうことを言ってるし、こういうことを考えてる人間でもあるんですけど、自分の動機がどうもそこからずれてる。やっぱり美しいものを作ってきたっていう、だから、ね、どうしても絵を描いちゃうっていうかね、そういうところがあると思います。よろしいでしょうかね。はいはい、そろそろ、ね、1時間ぐらい話もしているところなんですけど、まあ、今回のテーマが、まあ、ロスト&ファウンドっていう、ことで、なかなかいい短歌なというふうに思ったんですが、まあ、やっぱり震災の直後結構やっぱりいろんなことを考えたし、そのやっぱりこの
原発事故のこともすぐ自分のこととしてね受け止めて考える時間が、まあ、あったように思うんですけど、やっぱり今おっしゃったようにもうオリンピックだったりとか、大阪万博もまたやろうという話もありますしね、もうどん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 その、まあ、風化していく、でもこういった場で再びやっぱりその会話を交わすこと で作品を通していろいろ考えることでまたこう、蘇ってくるものとか新たな発見があるなって私もすごく思うんですね。で、まあ今回のこのテーマについてね、ちょっとそれぞれでちょっと、まあ、思っていることがありましたら、ちょっと一言ずついただきたいんですけれども。考えないとね。いやまあその文字通りのね意味での今おっしゃった通りのロスト&ファウンドがあると思うんですけど、僕の中では、まあ、その、ストレートな意味とやっぱりまた領域性の話になっちゃうんですけど、忘れてたものが何かっていうことで言うとハートウォーミングの話じゃなくてやっぱり冷戦構造から変わってないよっていうことだと思うんですよ。別に核兵器今度また増やすんでしょトランプが、それから、もううちの国もね経済悪いから原発売ってこいじゃないですかっていう話なわけじゃんバカなやつがいて、それでだからそれは全然その反省はしたけど治らないっていう、ちょっとねちょっと反省したけど、でこれもちょっとまあ往復書簡に書いたかもしれませんけど、まあ、僕の友人というか、まあ、僕の職場の教え子なんですけど、まあ5年か 10年はいないと思うんだけど、ずっとスウェーデンで照明の仕事をやってたんですね。で帰ってきてやっぱりこうびっくりしちゃったのがね、LED になったら要するに電力のね3分の1だか10分の1になってた時に、じゃあこれをどうするのかっていう話になった時に、まあ、日本はもうメーカーの人も電気会社も、建築の人もじゃあ10倍明るくできるって考えるわけですよ、同じお金とエネルギーで10倍明るくなるからいいんだっていう形になって、いやそうじゃそれはねだから必要なものを作っていくっていうのはちょっとなかなか方向はないんですよねと、っていう話をまあしてて、まあだから理屈はあってんですけどやっぱりそれほどですね反省がまあやっぱあるわけじゃなくて、僕はやっぱ今回その、だから忘れてたものを、まあ原発事故で特にこの、山口さんの仕事を見せていただいて、思い出したものはその別に世の中が変わったわけじゃないんだと、つまり震災があってそれがかなり明らかにはなったけれど、忘れてたものはね人の温かい心とかじゃなくて、変わってないことが発見されたって気がね僕はちょっとしています。もう一つちょっと話ずれるんです、もう一つ話させていただくと、その、やっぱりリアリティの問題でさっきちょっとカフェの話が出てきたんで続けて言うと、同時代の人で言うとやっぱ僕非常に重要だなと思ってるのは藤田なんですよね、レオナル・藤田っていう人ですけど、でこれなぜ大切かっていうふうに僕は思うかっていうと、まあ、あの人やっぱ戦争側でやっぱりいろいろありましたよね。でまあ最近は飯田隆さんとかねいろんな人がやっちゃうので努力されてあちこちで戦争側もまあ見せられるようにだんだんなってきましたけど、まあ相変わらず、まあ、扱い方が難しいものだということがあると思うんですけど、藤田がやっぱなんで戦争を描いたのかってことはいろんな理由があると思いますけど、僕はあの人ね画家だから描いちゃったと思うんですよね。で当時のやっぱ戦争画と比べてもあの人やったら血みどろだし、なんかかなりね凄惨なやつで、どっちかって軍部はちょっとこれ困るな残酷すぎてっていうようなものですよね。でも藤田が描きたかったのってエピックですよね。で彼がやっぱフランスに行って絵を描いて、画壇というかねマーケットで受け入れられて、でただ
彼がやっぱりできないものってのは、要するに外人選手だから、外人バッターみたいなものだから、やっぱりフランスの美術史とか歴史画ってのは書けないですよね。だからそこはどうしても入っていけないっていう。それで、まあ、要請があって、日本に帰ってきた時に要請があって、今日本は非常事態なので、歴史的なもの、それから 国家についてのものを書いてほしいって言った時には、これ一種カラオケみたいなもので、俺も書けるっていうふうになったと思うんですよ。これはね、やっぱり政治がどこじゃなくて、これやっぱり、ね、芸術家のまた弱さ、うん、俺やってみたかったフランスみたいなのって言った時にちょうど降ってきちゃったっていうのがあって、だからあの人の戦争側はあんまり戦意高揚、ちょっとね、弱いですよね。どっちか嫌な絵ですよね。あれはやっぱりどっちかっていうと、フランスの歴史画みたいなのに近いものを描いてしまって、うん、でところが終わった時にはね、誰もそれを助けてくれないので、日本の画壇に属してないんでね、セクト外なんで。そうすると、まあ、これも絶望して、クリスチャンになってフランス人として田舎で生きていくって、なんかすごくね、分かりやすいアーティストの、うん、なんかね、さっきから偉そうなことばっかり言ってるんですけど、アーティストでも一つの弱点っていうのかな、うん、っていう気はちょっとしますよね、うん、ただその藤田的な意味じゃなくて、ただこうなんていうのかな、海外の美術史に自分を、まあ、僕らやっちゃうんですけどね、なんだかって言って、こう自分や自分の状況っていうのを重ねてカラオケみたいなことをやるんじゃなくて、そのじゃあ自分たちにとっての、まあ、美術だったり社会だったり表現みたいなものを、まあかっこ悪いかもしれないけれども、生活の中で考えていくってことはすごく、うん、重要だと思うし、その、まあ、ちょっと言い方悪いですけど、足がかりっていうかね、一つの僕らにとってのヒントに、表現者にとってのヒントになってるのがこの7年の事態な気がちょっとしてます。この今出てる作品についてということですよね。なんかうまく多分言えないと思うんですけど、実は今日もまだ書いてないんですけど、昨日までですかね、ノートを書いてて、間違ってなければ震災から2549、だから今日は2550日目なんですね。だからわずかとも言えるし、長いとも言える年だと思うんです。それで僕らは戦争体験がない世代ですし、ちっちゃい時から今言ったように白けた世代とか新人類とかですね、戦争をよく知ってる、あるいはその後の世代からもずっとそう言われてきて、まあ君たちにはそういう、体験がないからダメだみたいな雰囲気がなんとなくこうあってね、で甘やかされて、で経済で、まあ、漫画とか享受してて、でその頃は漫画読んでるとすごい怒られたんですよね。だから隠れて電車でも読まないといけないような、今大人でも堂々読んでるんじゃないかな、まあ、スマホかなんかでね、国が支援してるぐらいですから、いや随分変わったもんだなと。ただ一つ言えるのは、やはり戦えた時の時代の漫画の方が、手塚とかああいう人たちっていうのはやっぱり大きかったかなっていう気がします。で僕はなんとなく思うのは、この2011年の震災っていうのは、僕らにとってはまあ一種の戦争体験だったなっていう思うんですね。だから初めての戦争体験じゃないかな。だからそれは第二次世界大戦に比べれば、まあ比べるべきものでもないですけれど、何もないと言われた世代の中から初めてそういう共通体験というのかな、多くの国民が思った。まあその前に阪神大震災があって、実はうちの生まれたのも西宮なので一番被害の多いところなんですけど、その時は僕は何もできずに、すぐその後ドイツに行くことになってたので、そういうジレンマもどっか抱えてたのかなと思います。だからそういう意味での、まあ、戦争体験というのは、もしかしたら今後に関わることじゃないかなと。環境の問題もそうだし、本当に戦争の問題もなかなかこうリアリティを最近持ち出してきてますよね。だからそういう意味でやっぱり、3月11日を考えるというのは、これは必要なんじゃないかな。でその記録としてっていうかな、声としての今日の展覧会はあるんだと思います。ただここが重々彼ともいつもね話なんだけど、それがメインではないというのが芸術なんですね、うん、それを超えていけるっていうのが芸術の、まあ、二重性三重性なので、
なんか矛盾してることもやってるのかなという、ただ矛盾は矛盾として同時評価説明してない、そういうふうに考えております。アートがこう、いわゆるこう、ね、絵空ごとみたいにこう、エンターテインメントって、絵空ごとで終わることが多いんですけど、ある意味こう、現実にこう、こう回帰していくというか、作品に触れることで、見るものもこうなんかやっぱりこう新たな気づきをね、卒業させてくれるということで、そういう意味ですごくこうアートの力みたいなことを再確認させてくれる展示だったというふうに思います。私もその社会とアートってことをずっと考えてきて、結構そのリアリズムの問題っていうのは非常に重要で、伊藤さんからそのリアリズムというね、そのある種構造、そのいろんなものがこう、単にこう表面的な部分だけじゃなくて、その裏側にあるものを含めてそのやっぱ構造をこう見せていくというところがこうリアリズムっていうふうにおっしゃってるわけですけど、そういうことも、今日のお話の中ですごく浮かび上がってきたので、大変私も勉強になりました。これで今日のトークをちょっと締めくくりたいんですけど、会場からの質疑というのはよろしいでしょうか。ちょっと時間押してるのかもしれないですけど、もしご質問があれば。せっかくなので、とても刺激的なお話で楽しかったと思います。2つあるんですけれども、1つは私なんか戦争のやはり後に生まれてるわけですけれども、今おっしゃったその初めての戦争体験っていうのは、確かに光景を現地ではなかったんですけど、もちろん見てそれは非常に感じました。でおそらく初めての戦争で、僕は教員だったので沖縄などに子どもたちを連れて行って、そこでいろんなことをやりましたけども、結局そこで現場にいる人たちは実はそれを把握できなくて、後からそういうものの悲惨さっていうのを把握するしかないなっていうのがあったんですけども、それで初めの方はおそらく我々はその巨大すぎるもの、その日常枠があって、それが破壊されるものがやっぱり俗に言う戦争ではないかと。だから災害でもそうだけど、巨大自分らの枠が、認識の枠が外されるようなものに出会った時に、おそらくそれをどう捉えるかっていうところがあれだと思うんですね。そうすると、例えばチェルノブイリの場合は、チェルノブイリの祈りっていう本がね、確かどうなスベトラナ・アレクシエヴィッチだったかな、その海兵のノーベル文学賞をもらった女性がいるけど、彼女の書き方、それからあとはそのしばらく前に読んだんだけど、ホロコーストの問題が、それはショアっていうすごい映画ができてかなり長かったんですけどね、把握しばって見たけど、場合にもその全部インタビューなんですよね、つまりその作家が書くんではなくて、インタビューでそれを全部集めて、集めるときには意図は出ると思うんだけど、そういう形でやっていく。そうすると、僕らがおそらく巨大すぎるものを扱うときに、一人の脳がそれを扱うのは、やはりもう非常に無理であって、結局そこではそういうインタビューを集めて、何ができるかっていうのをちょっと考えたことがあったんですね。で、山口さんの作品を拝見されたときに、おそらくそういうスタンスがあって、その書き写されるとか、書き留めるとかっていうことがあるのかなっていうのが、ちょっと連想で浮かんできたんですね。それから、もう一点は、ロス&ファウンドっていうのをタイトルを見たときに、これ、駅の遺失物のところでね、流れて、ロス&ファウンドっていうのは、そうなんだって、それで、なんだろうと思いながらしたら、全然もう中身は違うような感じがしたんですけども、ロストの、おそらく僕も例えば飲み過ぎてスイカ忘れちゃったとかなんかあるんですが、おそらく意識が僕ら途切れた時にそういう忘れ物ができて、そしてそれが意識がつながる時にファウンドになるんだろうと、初めはそう思って、それで見つかった時は嬉しいなって、それで終わったんですけどね。でもこのロストっていう方はもっと問題が、その僕らが生きている中で慣れていくと、非常に恒常性に慣れてしまう、惰性で。でそういう時に僕らが結局気づかないものが突然こういう出会いみたい、しかも災害的なもので開かれて、
で、おそらく人間の出会いもそうだけども、出会わないとやっぱり新しく始まらないんだけど、その出会いがプラスじゃないけれども、それはもうあれとあらゆるものがあって、こういうマイナスも治った時に初めてそういう向上性みたいなのが破壊されて、逆にそこからファンドをしようっていう意欲が生まれる。でも山口さんの作品を拝見してるとそうかな。で、それはじゃあどういう行為かなっていうと、おそらく、ま、傷に包帯を当てるっていう以上にそのなんか繋いでいく感じがして、作品を拝見したところ配線がありますよね。でポツポツ、それは明かりをつけるためだけど、その僕は配線の方に興味がいっちゃって、これは繋いでるなという、おそらくそこら辺のところに何か思いがおありになるのかな。それから言葉自体が表現っていうのは結局その線形的なものだから、それを全部繋いでいくわけですよね。毎日毎日やられてることのやっぱりそういうもの、すごくある種のこうなんていうのか、自分が考えてきたことがこういう形で表現されているというのは非常に新鮮なものを拝見したんですけども、質問という以上にごめんなさい、自分のあれになっちゃったんです。もしあれでしたら、その特に巨大なものに対するね、その寄り添い、個人の寄り添いと、それからあとはそれを、失われたものをつないでいくというか、ファウンド大事なんて、ロストがあるからファウンドがあるような、そこら辺のこう感覚っていうのをちょっと教えていただければ、あれやないかと。ちょっと問題が大きな感じ。なんか大きな問題なので、なかなか難しい、答えることも難しいと思うんですけど、この反省については、さっき言ったつなぐっていうことも、そう見ていただいて、正解だと思うんですが、一つは、これ全部で、これ豆電球なんですね、全部で175ワットなんですけど、これ全部発電所ですよね。だからそのこのささやかな電力もその発電所によって、作られているわけですけれど、そういうことの比喩でもあるんですね。だからこれ全部発電してるわけですよね。こういうキッチュな方法で展示しています。それから美術をやってる方だったら、ちょっとイメージがやっぱりユダヤ人のそのなんていうかな、自分の亡くなった人たちの写真を集めてやる、もう70、80ぐらいの高名なアーティストがフランス人がいるんですね。で、彼なんかはそういう電球をつけたりしてるけど、もちろん僕はそういうやり方っていうのは当然見て育ってきてるわけですけど、それをこういうチープなやり方でやることによって、何かちょっと原子力発電所をこんなもので、ね、照らしてバカバカしいじゃないですか。そういうことを表したかったのかなっていう気持ち持ってます。それから確かにロストとファンドっていうのはこう、遺失物取扱所っていう意味らしいんですけれど、そのやっぱりロストが大きいですよね。もちろんファンドがあるから人が救われるんですけど、やはりロストをファンドによってこう何か解決していくだけじゃなくて、ロストっていうのはずっと残っていく、そういうことがやっぱり何か自分の作るものの動機になってるし、で今おっしゃったように膨大なこうインタビューっていうのは僕はできないんですけど、自分の意見を書いてる暇がないっていうんですかね。だから世界中で今インターネットだから極端にいろんなものを同時に見れるんですけれど、それのほんのごく一部、それもこのノート1個書くのやっぱり2時間ぐらいかかるんですね、どんな急いでも。なんか下手したら1日もっとかかる時もある。でも本当にそういう生産性ゼロっていうかね本当に。だからそういう膨大な無駄っていうのがもしかしたらアートだけには許されてるのかな、だからそういうふうなつもりで作ってるのかもしれません。伊藤さんどうですかね。そうですね、ちょっとホロコーストのね話があって、昭和って映画僕昔見たんですけど、本当に歯を食いしばって見たっていう5時間以上あるので、でそれでもね全体は見えないんですけど、それはもうやっぱり不屈のあれで監督が作ったと思いますけど、ちょっとそれに関して言うと、僕ヒントになってるのは同じそのホロコーストについて描いてる作品で言うと、アート・シュピーゲルマンという人がいて、ピュリッツァー賞とか取ってる漫画家で編集者の人なんですけど、この人将軍社からマウスっていう絵本っていうか漫画を出してるんですね。で、確か、ナチスの兵隊はみんな猫で、で駆られる方のユダヤ人はみんなネズミなんですけど、で非常にアートコミックでね80年代から有名な人なんですけど、その作品はあえて特殊な、いわゆる漫画的な普通の画材を使ってなくて、
小さいメモ帳に万年筆で書いてるんですよね。なぜそうしたのかっていうと、まあ実際万年筆は無理だと思うんですけど、その、まあ、その話はもう繰り返し繰り返しね、家族から聞いてる話なので、その統合時代とか収容所時代はだから、まあ、それを、まあ、そういうのどっちかってもううるさいからね、まあ、バカにしてっていうか聞きたくないと思う世代が、まあ、ある程度の年になった時、それを残すために書いた時に、その作品としてこう手記の、あのリアリティをねあれしたりする、あるいはそれをこう何て言うんですかね、便利なメディアで書くんじゃなくて小さいメモ帳に万年筆で書くっていうことでやっぱり体験していく、その親の話を体験していくっていうことをしてて、まあ、それはだからすごく大きな話を表現によっては、要するに本当に個人的なね小さいところで扱うことによって、まあ、入り口を作っていくっていうのかな、うん、っていう、まあ、方法もあるのかなっていうふうに思って、まあ聞いたって読んだんですけど、まあ、それで言うと、まあ、自分自身の作品に関しては まあ、その原発とか、まあ、本当にずっと興味があるその原子力の問題なんでね、原子爆弾だったりもするんですけど、まあ、どうしてもそのこういう作品の場合はもう、まあ、やっぱり毎日手を動かすことになっちゃうので、というのと、まあ、そもそもその僕自身が映画作家でね、映画を作ってそれをプリントしたりとかビデオで見せるってことが多いので、あんまりこう実際に自分でね手を動かしたものを見てもらうことあんまりないんですよね、複製が通常なんで。だからまあそういう意味で言うと僕としてはかなり無理なことっていうのかな、うん、っていうことをやってる感じがあるので、まあ、シュピーゲルマンの話じゃないですけど、細かいことをやってあの大きい話につなげていくっていうような、まあ、方法論になってるのかなって気がしますけどね。そこはちょっと普段から絵描かれたりする方とはちょっと違うのかなと思いますけど。もう一方ぐらいもしよろしかったら質問あればよろしいでしょうか。ちょっと時間も長くなってるんで、うん、じゃあその人は、今日はどうもありがとうございます。2年に1回その2012年から続けて今ようやく4回目なんですけれども、最初はチャリティーでやってたんですけど、前回はまあ今回と同じように任天で、現代作家の作品を通じて、まあ震災のことを考えたり思い出したりしてもらうっていう企画にもやっていて、まあ風化のことがいろいろ問題になってるんですけど、僕自身もやっぱり毎日新しい情報が入ってきてどんどんこう頭の中が更新されるというか上書きされるに任せているような状況があって、まあ、そういうのをやっぱり311が近づいている時に新たにその同じようにそのニュースでそのことを知らされるというのも大事なのかもしれないですけど、まあ、たまたま自分がアートに関わる仕事をしているので、そういう意味では作家の視点というか視座みたいなものを作品を通じて知ってもらいたいということでこんな形でやらせてもらってるんですけれども、前回ちょっとその作品を見てもらうだけだとやっぱりもう一歩入っていけないケースもあるんだなっていう体験があったので、今回はお二方に、実際にお話を自分の作品とかあとバックボーンについて語ってもらう機会を持っていただきました。伊藤さん、山口さん、武井さん、今日はどうも本当にありがとうございます。すいません、最後にちょっと一つだけ今回の企画展をやるのにですね、モーションギャラリーというところで、クラウドファンドで支援を募集してるんですけども、まあ、お金のちょっとお願いになっちゃうので非常に恐縮なんですが、こういった企画展をやることで、まあ、人にただニュースとして知ってもらうんじゃなくてもう一回こう心に留めてもらうっていうような作りたいと思ってますので、あと2日ぐらいだったかな、もしよろしければお願いします。5回目もぜひやりたいと思ってますので、今度は2020年のオリンピック年ですけれども変わらず続けたいと思っていますので、よろしくお願いします。今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。